誰もが知っている日本昔話、桃太郎。しかし、その裏には深い謎が隠されているんです。今日は、桃太郎に隠された5つの謎に迫っていきます。生まれた理由、鬼の正体、そして鬼ヶ島の謎まで、深掘りしていきましょう。桃太郎が誕生するシーン、誰もが知っている通り、川を流れる桃から生まれますよね。でもなぜ、桃、なのでしょう。実は、桃は古来より日本や中国で、不老不死や長寿を象徴する果物とされていました。神話や伝説では、桃には神秘的な力が宿っていると考えられてきたんです。例えば、中国の伝説、聖王母の桃では、3000年に一度実る桃を食べることで不老不死になれるとされています。この考えが日本に伝わり、子供を授かる象徴としての桃が使われたと言われています。つまり、桃はただの果物ではなく、生命や神秘の象徴として桃太郎が生まれる場面に採用されたのかもしれませんね。次に気になるのは、鬼の正体です。物語では、桃太郎は鬼を倒しに行くわけですが、そもそも鬼とは誰なのでしょうか？実は、鬼は異国の人々、あるいは海賊の暗喩ではないかという説があるんです。特に瀬戸内海では、古くから異国からの侵略が多く、地域の人々にとって鬼のような恐ろしい存在だったと考えられます。瀬戸内海では外敵が海賊として襲撃を繰り返していた時代があり、地域の人々は彼らを鬼と見立てて物語にした可能性もあるわけです。この説を考えると、桃太郎の冒険が日本の防衛や抵抗の物語としても解釈できるのです。桃太郎と一緒に鬼退治に向かう家来たちは、犬、猿、キジ。この3匹の組み合わせにはどんな意味があるのでしょうか？実は、犬、猿、キジは元来相性が悪いと言われています。ところが、この3匹が力を合わせて鬼退治をすることで、物語には、和の重要性が暗示されているんです。異なる性質を持つ者が団結することで大きな力を発揮する。これは日本文化の中で非常に重視されている価値観です。桃太郎の物語は、ただの冒険譚ではなく、協力と和の精神を説く物語としての一面を持っていると考えられるわけです。次に、物語の舞台である鬼ヶ島についてです。物語に登場する鬼ヶ島は実在する場所なのでしょうか？鬼ヶ島として特定されている場所は、実は香川県の女木島という小さな島です。地元ではこの島がモデルとされ、観光地としても知られています。しかし、実際にはどこが鬼ヶ島なのかは明確には分かっておらず、他にも瀬戸内海の小島がいくつか候補として挙げられています。つまり、鬼ヶ島は日本全国に存在し得る象徴的な場所なのかもしれませんね。桃太郎の物語のラストで、鬼を倒した桃太郎が村に持ち帰る財宝。しかし、なぜ鬼が財宝を持っていたのでしょうか？また、その財宝の出所はどこなのでしょうか？一説には、鬼が異国の人々や海賊であった場合、その財宝は彼らが略奪したものであった可能性も考えられます。この謎を追いかけると、桃太郎の物語はただの英雄譚にとどまらず、村を守るための戦いという歴史的背景があったのかもしれません。鬼が持つ財宝が、村の復興や繁栄につながる象徴でもあると考えると、物語に込められた深い意味が見えてきます。桃太郎には、実はこれだけの謎や深いメッセージが込められていました。知っている物語に隠された意外な真実、いかがでしたか？物語の謎を解き明かすことで、日本の歴史や文化の一端が見えてくるかもしれません。次回もまた、深い謎に迫っていきましょう。ご視聴ありがとうございました。他にも気になる昔話や神話などありましたら、コメント欄よりお寄せください。またお会いしましょう。